名もなき者に力なし。哀れな恩師にわしが名をつけてやろう。これかかって今回塗りつぶしてやるわい。ほれぺちゃんこじゃ。タイムないの。これでしまいじゃ。恩師の命運もここまで。さあ踏みつぶされて死ぬがよい。全ての黒はわしのもの。哀れじゃな黒割りよ。墓標を立てて弔ってやろう。真っ黒な地獄へ落ちるがよい。